お祈りしましょう愛する父なる神様、あなたの皆を心から褒めたたえます。 KCPC が本当に新しい牧師館を購入することができましたこと、これからまた14日の日に最終的な打ち合わせと手続きをしなければなりませんけれども、今日の午前中見に行くことができました。ここからは少し離れている場所でありますけれども、しかし幸福の場所がこれから KCPC の方たちの中心の場所となって、そしてどうぞ日本に住んでいるこの家賃の方たちのしっかりとした場所としてあなたが建ててくださっていることを信じて祈って、計画いたしましたから、どうぞ神様、場所をあなたが豊かに祝福し用いてくださいますように。そしてこの日本の伝道、また KCPC の方たちがこの日本において本当に安心して暮らすことができますように、そしてこれからの伝道をしていくことができますように、神様どうぞ守っていてください。21年前になりますけれども、本当に初めて家賃の方々が東京平和教会に来ることになりました。そしていろいろな交わりがありましたことも心より感謝いたします。20年間の交わりの中で、特に家賃の方々、最初はオーバーステイの方たちも多かったことですから、本当に丹野先生は苦労してきた部分も多くあったと思います。そしてしかしこの20年間の間でいろいろ国の情勢も変わり、またミャンマーの方の情勢も変わり、ほとんどの方たちが日本では在留許可を得ることができていますことも心より感謝いたします。しかしまだまだ在留許可を持っている者、また日本に帰化した者もいますけれども、まだまだミャンマーの国にはなかなか開かれた国になっていませんので、本当の意味での民主化というのはまだまだ先のことになると思いますから、この日本に住んでいる家賃の方たちもいろんな不安な部分、いろんな辛い部分、また日本の法律やいろんなそういう部分を考えたときに、まだまだ日本で住んでいく上でも困ったことや大変なことがこれからも出てくることと思いますけれど、どうぞこの東京平和協会と、そしてまた KCPC、 また KCF がどうぞ力を合わせ、互いに助け合い支え合い、そして本当にお互いが祈り合ってこれからの道を切り開いていくことができますように。新たな20年を考えるときに本当に子供が大きくなって成長してきたこと、心より感謝いたします。その子供たちが本当に大きくこれから次のステップに向かって歩んでいくときに、本当に母教会としていろいろな部分で支え、いろいろな部分でお手伝いをし、そしていろんな部分で祈りながら支えていくことができますように、神様どうぞ守っていてください。歴史的なことを考えたときに、本当にこの日本で、日本のジャパンバプテストユニオンも、私たちは東京平和協会ですし、家賃の方々は同じルーツのバプテストを持って、アメリカの宣教師からスタートした同じルーツの教会として共に支えて励まし合っていますことも心より感謝いたします。特にこの2013年度は日本バプテスト同盟とミャンマーバプテストコンベンションがこれから宣教協約を12月に結ぼうとしています。その12月のアドニラ・ムジャドソン宣教200周年の中で記念のその時を持とうとしています。本当にこの JBU とこれからは MBC が今まではもちろんお互い協力関係ではありましたけれども、これからはしっかりとした宣教協約のもと協力関係を持つことができますことも心より感謝いたします。どうぞそのような中にあって、ミャンマーのカチン族、またカレン族、さまざまな部族が集まるミャンマーバプテストコンベンションと、そして私たちのこの JBU とが本当に一つの宣教協約のもと、これからは助け合い励まし合い、共に力を合わせて世界の宣教のために歩んでいくことができますように導いてください。何よりもまず私たち東京平和協会がどうぞこの家賃の方々を本当に心より受け入れ、カレンの方々を心より受け止め、そして良き伝道をなしていくことができますように、今日はこうして本当に家賃の伝統にのっとって感謝の意味を表してくださっていますことも心より感謝いたします。これからの関係もさらに豊かにあなたが祝福してくださいますように。真言先生が15日にはミャンマーに戻られます。また屈海の進学校の校長としての働きをされますけれども、どうぞそのまた9月に戻ってこられるその間、進学校での働きを良き働きをなしていくことができますように。
また3年間の契約で来て1年目を終えようとしていますブランジャー先生の働き、どうぞ神様あなたが豊かに祝福してくださって、このブランジャー先生を用いてこの KCPC に豊かな御言葉をあなたが述べ伝えていってくださいますように。またカーラー先生がこれからはフルタイムの伝道師としてあなたが用いようとしてくださっていますことも心より感謝いたします。どうぞこのカーラー先生をあなたが豊かに祝福し用いてくださり、特にこの同盟と KCPC との間の架け橋となっていくような、そのような働きもしていくことができますように神様どうぞ用いてください。またニニミン先生の働きもどうぞあなたが豊かに祝福してくださって、ビザが一日も早く降りることができますように、ニニミン先生の働きも豊かに祝福してください。どうぞこの東京平和協会 KCPC、KCF それぞれの働きがますます喜びに満たされ、特にこの早稲田の地、また駒込の地でも合同でいろいろなことをこれからも助け合って行っていくことができますように、神様の特別な祝福を信じ、このお祈りを愛するイエス・キリストの皆によってお祈りいたします。アーメン。